はい、皆さんこんにちは。今日のアップルの新製品です。本日発売で店頭も今日から展開しているようですけども、こちらがアップルウォッチの新作バンドなんですね。で、ここ数年恒例となっているプライドエディションというのが、ね、出ていたので購入しております。私が購入したのはナイキバージョンの方で黒ベースになっていますけども、このようにアップルウォッチとナイキのダブルネームとなっています。で、これね、サイズは 45mm ですけども、まあ、各サイズあるようなんでね、新しい文字盤も出ているようなんで、そのあたりね、一通りチェックしてみたいと思っています。はい、ということで、アップルのホームページのトップ画面にもね、載っていますが、まあ、こちらのリンクをね、たどりますと、このようなね、画面になりますけども、今年はね、2種類新製品がありまして、で、右のやつは、これ去年のやつですけど、継続して販売しているようですね。で、表題はプライドを未来につなごうということで、LGBTQ+コミュニティの多様性、パワー、そして美しさを表現したバンドというね、ことで、まあ、3種類用意されているというね、ことですね。で、新製品1つ目は白ベースノーマルバージョンですけどね、これはね、プライドというロゴの入った感じで、あのハローのロゴにね、近い字体になっているんですけども、まあ、製品の趣旨としては、アップルは前向きな変化をもたらすために活動している LGBTQ+の支援団体を資金面でサポートしていて、で、まあ、そのことに対して誇りを持っているという、まあ、意思表示みたいな製品なんですよね。で、支援している団体っていうのは概要のところにリストアップされていますけども、団体数10以上ね、あるんで、まあ、結構ね、大きなプロジェクトとして支援を行っているというのはね、わかるんですけども、で、来月6月がプライド月間というものなので、まあ、それに先立って、まあ、プライドエディションというのをね、毎年販売しているというね、感じなんですよね。で、今年は白ベース、プライドロゴ入りのスポーツループと、あとはナイキのスポーツループというね、黒ベースのもの2種類となっております。で、このプライド月間については、最近はアップルに限らず、世界でも日本でも結構多くの会社が社会貢献活動の一つとして取り組んでいるようですね。はい、それではね、開封の方ですね、2倍速でお送りしたいと思います。箱が黒いのはナイキバージョンだからだと思いますけどね。で、これまあ、アップルのね、純正のウォッチのバンドについては、まあ、毎回ね、梱包がしっかりしていまして、まあ、このようにね、梱包材の中の側にもですね、このちゃんとロゴが入っていて、しかもね、各デザインに合わせた、この説明のね、イラストなんかが入っているのが、まあ、毎回ね、すごい凝ってるなと思うわけですよね。まあ、この辺、絵変えなくたってわかるんですけど、そのあたりこだわっていますね。で、スポーツループですから、全身が面ファスナーみたいな感じで、この本体が柔らかい側の面ファスナー全体みたいな感じで、まあ、黒ベースですから、割とね、落ち着いた感じのレインボーカラーとなっていますね。で、この折り返し部分には面ファスナーの硬い方がね、5個配置されていまして、そしてプライド2022アップルウォッチナイキというのが入っているという感じで、まあ、このあたりがね、特別バージョンという印となっていますね。で、これね、すごい折り込み模様凝ってまして、この各色のところがさらに2色展開みたいにね、グラデーションになっていてね、非常に美しいバンドですね。で、プライドエディションはね、毎年結構作りが凝ったものが多いんですけども、まあ、今年もね、結構手が込んでるなというところで、で、私がここ3回購入したプライドエディションは、上から2020年のナイキスポーツバンドで、で、真ん中の方が2021年のブレイデッドソロループですね。で、今年がナイキのソロループってことで、まあ、どれもね、作るの大変そうな凝った作りになっていますけども、2020年と今年22年はナイキバージョンを選んだというね、感じですね。はい、それではね、装着の方をしたいと思います。で、スポーツループですから、この行ってこいのね、ジョイントの部分をこうやってスライドしてね、入れるだけですよね。で、まあ、これ自体はね、純正ですから、まあ、プラスチックというのもありまして、割とね、スムーズに入る印象でしょうかね。で、私がね、今回ナイキバージョンを選んだのは、この黒いね、ジョイントなので、この本体がね、昨年買ったシリーズ7はグリーンのアルミを選んでるんで、まあ、それにね、合わせやすいのかなと思ったっていうのがね、一番の理由ですよね。なんでね、このまあ、シックなボディに、まあ、この黒ベースのレインボーカラーはね、まあ、非常に合いやすいのかなというところでね、早速つけてみていますけども、まあ、スポーツループですから、装着のフィッティング自体はね、もうバッチリというね、感じですね。
で文字盤の方もシリーズ7専用のやつ、グリーンにしてるやつなんかがぴったりね合ってる感じで、うん、なかなかいいんじゃないでしょうかね。第一印象非常に気に入りましたね。でこの文字盤もいいんですけども、プライドエディション専用の文字盤っていうのが毎年配布されていまして、まあ、今年もねあるみたいで、まあ、この QR 丸型のやつをカメラで読み込めばダウンロードできると書いていますけども、まあ、もっと手っ取り早い方法はですね、ウォッチから直接文字盤の追加をですね、この一番右に持っていくとプラスというのが出てくるんで、新規ボタンを押すとここにね登場してますね、プライドスレッドというもので、こちら追加ボタンを押しますと、まあ、こんな感じになるんで、追加を押せばね、もうこれでね設定が終わりというねところですね。でこれがね細かい腕の動きでこう文字がね動いたりして、なかなかね幻想的で綺麗な文字盤ですね。でこの省エネモードはね黒に切り替わったりするようで、こうひねりを加えると白に戻るというね感じで、でこれね2色がねチカチカ変わって面白いんですけども、あとはねデジタルクラウン回すとこのようにね変化がしたり、あとはね画面をタッチするとこのように文字が消えるような動きをして、これもねだんだん文字がね浮かび上がってきたりと、結構ね凝った作りになっていますね。それでねこのパッケージについていた QR ですけどね、読むとナイキバウンスっていうのが出てくるんで、タップするとねここまではね行くんですよね、ナイキバウンスダウンロードしますかなんていうの。ところがねこれうちの Apple Watch は残念ながらナイキバージョンではないんでね、まあ、このプライドスレッドに切り替わっちゃうん でやっぱりねナイキの文字盤は基本的にナイキバージョンのアプローチにしか設定できないですからね、まあ、これも同じ手順で新規というのを押しますと、まあ、タップするとまあナイキバウンスが出てくるんで、ただナイキバウンスって前からあったと思うんですけど、まあ、このぐるぐる回すとこのレインボーカラーのやつがあるんでね、まあ、この Apple Watch は Apple Watch SE のナイキバージョンなんで、まあ、こういう感じの設定ができるんで、これでパッケージと同じ文字盤にできましたね。でバンドの方を交換して見てみますと、まあ、シルバーのアルミ非常にね爽やかな印象で、文字盤ともバンドともね合っている感じでいいんじゃないでしょうか。あとは注意点としては、 WatchOS 8.6 にアップデートしてないと Watch アプリで設定追加ができてもですね実際 Watch には反映されませんので、まあ、このあたりねアップデートをして設定する形になりますが、これはステンレスのグラファイトという色につけてみましたが、まあ、ナイキバージョン黒ベースだとぴったり合っていますね。そしてこれはチタンですね。チタンのシルバー系のやつ。これもまあまあ合うのかなというね、印象でしょうかね。はい、ということで、ここ3回購入しているプライドエディションですけども、まあ今回ね、ナイキバージョンを買っておりますけども、まあこの文字盤も含めてね、なかなかいい感じのね、デザインで気に入りました。まあ Apple がね、パッケージに書いている通り、社会全体として前向きな変化っていうのをですね、まあ考えるきっかけになったらいいのかなと思って、私は、ね、毎年装着をしています。まあこの5月6月という季節にもぴったりな鮮やかなね色合いでもありますし、まあ去年一昨年のもね合わせて使っていこうと思っています。それでは今日はこの辺にしたいと思います。この動画が役に立ったと思ってくださった方はいいね、そしておすすめ動画とチャンネル登録の方もよろしくお願いします。